横澤夏子がザキヤマと北海道ロケで共演した際、横澤は妊娠中で、そのことは共演者はもちろんスタッフにも伝えていなかった。するとロケの流れで、みんなで海鮮を食べようという状況になった。しかし妊娠中は生もの食べちゃいけないからどうしよう、と横澤は悩んでいた。そして妊娠のことを唯一知っているマネージャーに相談し、ザキヤマさんにだけ言おうと決断した。その後横澤はザキヤマに、すみません実は、と伝えに行くと、実は、しか言ってないにもかかわらずザキヤマは、わかった大丈夫だよ、と返事をしたそう。横澤は伝わったのかな、と困惑していたがザキヤマは、そういうことでしょう、おめでとうよかったね、と全てを感じ取ってくれたという。その後のロケでも、海鮮を横澤に食べさせないようさりげなく配慮をしてくれたそう。そしてロケ終了後には、元気な赤ちゃん育つといいね、と言葉をかけてくれたという。